っていう方はいない。そうですね、学者とかいう形ではいますけれども、聖職者というのはちょっとそうですね、それこそ先ほどの葬儀の話なんか見てみると、ちょうどいいんじゃないかなと思いますが、最初に日本に住んでる、イスラム教徒のほとんどは外国人と申しましたけれども、ですので彼らが日本で死んでしまった時に、本来だったらイスラム教では親とか兄弟とか近親の者がその葬儀を執り行うんですが、いない場合が多いですよね。手が空いてたらちょっと来てくれということで、何回かでモスクやられるんですか？そうです。葬儀、イスラム教の葬儀はですね、まさにその亡くなってからその遺体の洗浄から始まるんですけれども、それも自分たちで全部やります。すごいですね。でそれ私も何体もって言ったらあれですけれども、外国人の人の遺体とか洗った時もありますし、この人は日本に来る時にはおそらく日本人の人に自分の体を洗われるとは、予想だにしなかっただろうなとちょっと感慨深く。最初の話もそこは見ちゃっていいわけですか？ちゃんと、隠して死んでからも人間の権利というのは保障されてまして、尊厳の権利というか、男性である成人男性であれば、男性であれば先ほどのように、へそから両膝まではちゃんとカバーをして、じゃそれ以外は洗うんですか？洗う時にも、全身洗いますけれども、見ないようにしてこう洗います。でもしその際に身体的な何か血管とか、たまたま見てしまったとしてもそれを口外しないというのが教えの一つですね。で体を洗って、死に装束みたいなので包んで、でモスクで、葬儀の礼拝ですか、をしてできるだけ早く埋葬してしまうのが勧められています。仏教でいうとこの四十九日みたいなのあるんですか？そんな一周忌とかないです。ないです。ないです。今仏教の置かれている状況は、そのいわゆる葬式仏教と言われてた長い間を終えるような時代に来てると思うんですけど、そういうところの不安感や、また新しいものをやっていこうとする希望みたいな、なんかそういうのは仏教界全体で多分すごくあるんだと思います。私はもともとお寺の出身でもないですし、もともとがレールを外れてというか新しいことを始めているので、檀家制というのはもう崩壊しつつあると思いますし、葬式というのもだんだん形が変わってきて、逆に今までがもらいすぎたんじゃないかとか、檀家制というのも無理があったんじゃないかと思ったりもしますんでね、まさに仏教の諸行無常でね移り変わっていきますんで、それにのっとって変わっていかないと、柔軟に変わっていかないと思いますね。キリスト教的には例えば大きくどんどん人が減ってきてるなとか、あるいはどうだなとかっていうことはもうないんですか？あります。激減です。激減？世界的に激減します。そうなんですか？もうどの国でも。日本では状況としてはもうどこの教派も右肩下がりです。でフランスもそうですし、ドイツもそうですし、アメリカもそうですし、どこも下がってますね。宗教に対する関心はあっても、どうなんでしょうかね。その礼拝をするとか、法要をするとかですね、だからそういう宗教的な行為にまで至ってはいないっていう感じですね。でじゃあ具体的に今後どうしていくべきだっていうのをなんとなくその話し合いとか。だからこういうところに出てる。なるほど知ってもらうことってことが一番大事だと思いますね。知らなければわからないし、知らないと偏見があるし、特に日本人は無宗教と呼ばれる宗教があるので、それによって私は宗教を信じないっていう人たちが宗教に対する偏見をおそらくどっかで持って見ていると思うんです、そんなことないんだよと、普通の人と一緒なんだけど、考え方、思想、生き方にこういう違いがあるんだっていうことをこちらから公に公言していくことによって理解を深めていくという、そこが最初かなと思ってます。イスラムはどうなんですか？なんとなく増えて日本でですか？日本ではちょっとずつもしかすると増えてるかもしれないですね。なぜかというとやっぱり、外国人が中心でしかも多産な国民性というか、文化が多いので、イスラム教の教え自体にも、子供が多いというのはいいこととされてますので、やっぱり子供を多く作る人が多いですよね。で世界レベルで見ると、
2050年くらいにはキリスト教の数をこのままいくと追い抜いてしまうのではないかと、はい、言われてます。それはなんで例えばキリスト教下がっててイスラム上がっていくなっていうのはどういうふうな分析ですか？っていうかどうしてそうなってるんだろうなっていう。まあ、一つには多産ですよね。はで2つ目にはイスラム教徒の両親の間で生まれた子供というのはやっぱりイスラム教徒として育てなければいけないですし、もしかすると他の宗教ですと子供は何の宗教を選んでもいいよみたいな結構柔らかい目というか柔軟なスタンスの方々も多くいらっしゃると思うんですけども、イスラム教ですと子供はやはりイスラム教に沿って育てなければならないという強い意識がありますので、まあ、ただ単に多産なだけではなくて、まあ、その辺の意識もまあ働いてるんじゃないかなと。あんまりそのイスラムからもう回収される方は少ないんですか？少ないんじゃないかなと思います。そうなんですか。やっぱり根本的な命の問題とかっていうものの近さを感じつつも、アプローチが全く違っているっていうところの面白さですね。だからやっぱり信仰とか宗教とかっていうのはやっぱり生き方に反映されてきて初めて意味を持ってくるのかなと。でそこには方法論があったり、思想だけで精神的な問題だけではないっていうようなところにそれぞれの違いが見えて、すごく私も勉強になりまして、とても良かったです。サイさんはどうですか？非常に面白かったです。まあ、まだまだキリスト教のことも仏教のこともよく知らないので、はい、ぜひいろんなことについてお聞きしたいですね。でも全然ね共通点がすごく多いですね。そうですね。本当に学べましたし、やっぱりこういう時代なので、まあ、時代というか特にイスラム教ですと、世界に目を移してみますと、イスラム教は平和を望んでないんじゃないか、平和的な共存を望んでないんじゃないかとか、そういう誤解をやっぱり、持たれてもしょうがないようなニュースにあふれていますので、できるだけその違いじゃなくてやっぱりまあ、平和共存のためには、まあ、共通点を見つけていった方がまあいいんじゃないかなと思います。でこういったプログラムも、まあ、そういうことに、すごくたくさん共有するんじゃないかなと、思って期待してます。はい、理解し合いたいんですよね。だから違いがあって僕はいいと思うし、違いがあるからこそ、まあ、今回で言えば多分今日お悩み出された方もいろんな答えをチョイスできるんだと思うんです。でそのチョイスをもっと知ってみたいと思えばそこの話をもっともっと聞いていけばいいだろうしと思ってるので、その違いをうまくこう際立たせながら共通点があって、うわ一緒なんだって思ったりとかっていうことが今日も聞いててすごく思いましたね。はい、ということで本当どうもありがとうございました。ありがとうございました。